ベイプエンジンから新しいフレーバーが出たんやけど、サウナドリンクって書いとったんよね。でようわからんけど買ってみたんやけど、これあれやん、オロナミン C とポカリスエット混ぜたやつやん。確かオロポって名前の飲み物やったよね。清涼感もあるけん夏場にはほんといいかも。しかも箱見て分かったんが、恋恋のコラボリキってやった。そりゃ間違いねえわな。